お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロワイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちらのエレジャイデッキをね紹介していきたいなと思います。しかもですね、なんと超高回転のエレジャイデッキということで、こうエレジャイデッキといえばアイスイズ、ベビドラ、ダークプリンス、ゴブリンのりが入った、ライトニングのねエレジャイデッキしか存在しないぐらい、エレジャイって他のこう形でね使われてないんですよ。なんですけど今回ちょっと新しいね、新しすぎるんですけども、こちらの方がねグラチャで12勝されてましたので、今日はちょっとこちらをねやっていこうかなと思います。しかもポイズンっていうのがねちょっと特徴的で、エレジャイ等ランクねっていう、施設とか相手がトリトンとかだとマジで、エレジャイって施設に弱いんですよ、トリトンとか。だからそれを無理やり突破するライトニング採用が多いんですけども、これどうやって突破すんのみたいなどういうデッキみたいな感じがするんですけども、このデッキの強みはマジで高回転なので、って考えると、ケツエレジャイして、逆サイ来て もう1コス2コスでマジで守って、2周目で、2周目エレジャイ逆サイド端前だったり、なんか2周目ですね、全ては2周目でもうなんとかしようとしてるようなデッキだと思いますね。本当に2周目ゴリ押しデッキでございます。いやマジでね、謎に回転が早いですよね。ディガーとかあってもいいんじゃないかって思っちゃうんですけど、さあ今回相手はもしかしたらラバとか、なんかラバ説もすごいありますよね。でもよいしょ、いつエレジャイを出すんだって感じなんですが、いやなんか自然といい感じのねうざさが出てますね。さあベビドラインドラでしたね相手今回。そんなダメージ受けちゃうの？待って、俺、血エレジャイしていいかな？血エレジャイしたいんですけど、なんか、何でもできちゃうんですよね。これ、あれだな、ちょっと逆いっちゃいますね。ボーラー！あ、キングキド、やば！うますぎだろ。タイミング合わせるの。ボーラー、インドラベビーのバルーンかな？あ、これ、あれっすね。インドラ用に、LSP があるんすけど、トルネがないから、普通になんか、インドラにボコされちゃうかもしれないですね。これポイズン打っちゃっていい気もするな。あ、でもバルキリー型なので、大体今回スケラーかな、スケラーだと思いますね。さあ、アイビズにあれ攻め取るねとかすごいしたいけどな。タワーに届けばエレジャイはすごい強いので、あとは LSP ウッドがあるので、スケラーも多分耐えれそうですね。今とか打たれても。で、なんなら端前エレジャイとかしちゃってもいいですしね。これメガゴあるんでメガゴ当てるんですけど、一応スケラー警戒で。よいしょ。さあ、早めに警戒して、棒ポイが回ると。あ、さあ、スケラにはちょっと強い。これちょっと危ないですね。危ない。ボーラーが悪さしちゃう。バカ。ナイト？うちのナイト、迷子。さあ、こっからですよ。相手のユニット処理できないんですよね、僕。ほんと2周目ですね。1周目、このエリジャイは多分ボーラーとか、いろんなユニットでね、合わせられるんで、餌になっちゃうんですけど、マジ2周目意識でね。で、このアイウィズは多分あれっすね。コウモリ警戒だと思うんですけど、しっかりこうやって外してあげて、いいですね。で、メガゴぐらいつけましょうか。メガゴぐらいつけてあげて、僕はもう逆サイですね。オッケー。これだって防衛取るねとかを使わないと相手は止まんないと思うんですよね。それは違う。それだけはやめて。それだけはやめて。待って。ああ、滝外れる。めっちゃいい。しかもこれ、1回ターゲット取れば、結構強いんですよね。オッケー、エレジャイ結構入る。しかもなんなら、これ、このサイクルで、端前エレジャイ行っちゃえばいい。あ、待って、打った。痛い。かぶった。これ耐えたらもう勝ちじゃね？一逆サイも警戒。そう。でですよ。あ、インドラ強い。インドラあれ攻め取るにしたいけど、タワーに届けば、さ、強いというところで、グッドゲームですね。なんか取るね欲しいなと思っちゃいますけども、本当に回転のご了承するデッキみたいなイメージですね。で、ケツエレジャイをしないと、多分一生攻め通んない気がしますね。守ってカウンター端前もエレジャイの強いとこなんですけど、このデッキだと、マジで一生ケツエレジャイ説がありますね。さあ、とりあえず、一旦ね、まだ相手のデッキはわかんないので、ディガーだと、バルーン、ラバー、その辺ですか。メガゴなので、バルーン、ラバー、その辺かなというような感じでね、ちょっと1コスとかで様子見て、さあ、ラバですね。で、ラバに対しては、エレジャイは意外と優秀な
説が出てて、まあ、スケドラとかインドラ来たらもうエレジャイ真下に置いちゃってみたいな、エレジャイ攻撃させてみたいなところはありますよね。あ、あはー、竹取られん、あ、これ待って、エレスピリワンチャンスで竹変えれるんかな。あー変わんねえか。わ、しかもあの、あー檻で、やばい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 、めちゃくちゃいい防衛される、さてやばい。で一応ちょっと耐える。いやコウモリゲー、あ、うちのエレジャイボッコボコにされてんなあいつ。いやマジですごいボコボコにされてる。でホバよりちょっと檻の方が痛いんでね。いやちょっとね、今の始まりじゃいはマジで下手でした、ごめんなさい。さあさあさあ、まあホバね、ホバスケドラメガゴのラバホリだと思いますね。なんでホバプラスゴボリをどう突破するかって感じですね。まああれとかも別にエリジアイで竹取って横からメガゴで殴ったりとかができるので、いやまあ普通にメガゴからでもいいか。とりあえずね、エリジアイで竹、エリジアイでこれ竹取る必要もないのかな、ワンチャン。なんか、あ、取っちゃおう、楽します。でエリジアイで竹取っちゃえば、これでこれでなんならスケドラ処理できる。でメガゴこっち振り向きそうだったら、いやめっちゃいいめっちゃいい、楽チン楽チン。さあ楽をするが、問題は僕は勝たないといけない、いけないので、どれだけねラバーをうまく防衛しても負けちまうと意味がないので、大体やなめですね相手のスペルは。とりあえずこう逆サイドにちょっとプレッシャーかけていきます。おめえなあ、めめめめめめ、なんでこっち来た。なんでお前こっち来ちゃった。さあさあさあ、まあまあこれ形組んでいいんじゃないでしょうか。形がヘボいんじゃなんてや。ヘボすぎん形。まあでも相手コウモリとかもきついですしね。まあ、あれポイズン打ってあげて、まああと檻だけだと思うので、よしよしよし。さあで、まあ、ここは早めに溶かせますね。でつけて挟んであげて、ちょっと延命してあげて、あでもいいでもいい。でここで、あ相手はまあババを裂く、端前ないってしようと思ったんですけど、いやこれさ端前入れじゃいけたら激アツじゃね。さあ、いや激アツ、俺の激アツはどこ行った。いやそんな熱くねえか。いやでもいいでもいいでもいい。あーこれ柳目が来るな。なんだこのスケ。なんだこのスケ。あでもエレジャイ、エレジャイパンチ、うーんまあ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 、いや悪くないですね。なんか雰囲気良くなってきましたね。さあもう一回組みますかね。今めっちゃ足目行きたかったんですけど、よしよし組んで、相手もなかなか攻めにくいですからね。さあラバーで来る、これもなんかどうしちゃおうかな。まあ、ポイズン打っちゃうか、打っちゃっていいな。でLSPで一応ダメージできるとか抑えて、よしよしよし、いやしっかりダメージ抑えて、いやこれラバーにちょっと勝ちたいっすよねこれ。いやこれ行きたいなエレジャイ。しかも回転早いから、これ相手ワンチャン施設回んない施設ないかな。いや回りそうだな。一応ボーボイして、ボーボイじゃない攻めポイして、よしよしよし、まあカウンター防いでね、カウンター防ぐ。いやなんならミリでも届けば熱いし、なんか後ろにいるし、激アツ激アツ。さあさあさあ、コスト使わせた。これ勝てるんじゃないのか。さては、そして端前でちょっと溶かす。ちょっとエレジャイ蓋をしたい感もあるっすね。てかまあメガゴで速攻ちょっと溶かしますか。ディガー来る。で今ヤナアメ使ったんで、いや来た来た来た、これで端前エレジャイっすよ。来た来た来た、これだこれだこれ、これだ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 。でナイトでぶっぱで、ディガーは遅れても拾えばいいんで、もうメガゴっすね。メガゴ三重視、しかもナイトもいるんで、あし、矢の目使った。いや、マジで溶かせ溶かせ。いや、ワン、これ来た来た来た。マジで、これで止まったらマジで俺無理。これで止まったらマジで無理。本当にやめて。止めるな、止めるな、止めるな。来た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 。ふい、ふい、レッスン、グッドゲーム。やばい、やばい、やばい。待って待って待って。やばいっすよ、なんか。もうゴリ押し。回転のゴリ押しですよね、これは。やばいな。でも本当にケツエレジャイして、まあ、最後はでも違いましたけど、本当にもう守って最後カウンターワンパンできましたけど、いや本当でもケツエレジャイからちょっとね、マジ2周目3周目でペースを組むのがいいかもしれないですね。まあ、相手がラバだったので、まあ、こう対空をね、メガゴコウモリ LSP をこうできるだけ多く出したっていうような立ち回りでしたね。あとはね、あのエレジャイがやっぱ溶けちゃうんですけど、その後のエレジャイの後ろにいる謎のナイトですね。謎のナイト、あのナイトが、まあ、地味に竹取ってくれて、光栄のメガゴが生きるっていう、このナイトメガゴ戦術。エレジェは立ててね。エレジェ届かないんでね。いやもうなんかね、なんかいい感じでしたね。これマジで使わないとわかんないですよ。このよくわかんないデッキ。ちょっと皆さんも一回ぜひ試してね。はい、使ってみてください。いやめっちゃおもろいですね。いやこれ、やばいな。
ゴボリ結構メタだと思うんですけどね、ホバとかも。トルネがないんで、トルネ、ウッドの枠はワンチャントルネでもいいんじゃないかって思いますけど、こう使ってると。まあ、そしたらバルーンとか、まあ、ホグとかにも勝ちやすくなるんですけど、まあなんか、ウッドの方が、結局はこう削ることだったり、枯渇に対してだったり、まあ、なんか攻めウッドで、エリジャイのカウンターダメージプラス攻めウッドでババを溶かすとか、意外とこうウッドもね、はい、悪くはないのかなと思います。もう2周目でね、気合で頑張りましょうというようなデッキです。さあ、やっとマッチングしました。よろしくというわけでやっていきます。まあ、ケツエリジャイゲーですね。で、まあ、前半のケツエリジャイがどうなのかなっていうのが一つ疑問ですね。なんか、ケツエリジャイして逆サイ振られて、簡単にトリトンでキング起動とかされるのが、まあ、ちょっと怖いかなっていうのがあるので、やっぱ一番最初はね、気持ちこう様子見てね。はい。相手のデッキ分かってきてからとか、まあ余裕ができてから、エリジャイね、ケツから展開していきたいなと、思います。さあ、一旦ナイト。もうナイトなんか見たら、間違いなくエリジャイだとは思わないですよね。まあ僕もエリジャイだとは思えないんですけど、このデッキ。さあ、ナイト咲いたな。いや、これもなんか、エリジャイ？まあこれは好きぐらいで、多分一発やばい。この、おい、さあ、いいスケ。ウォールブレイカーですね。なので、ボムタワーがあると思いますね。あれ？あ、ムートハンター型の、いるんですよ、今。ウォールブレイカーも。なので、これ、ムートが壊れて、あれっすよね。さあ、これ、ウッドとかでね、ウッドと感電でボコします。まあでも、相手のやりゴブがちょっといい感じに働いてますね。あ、これ、頑張れ。さあ、頑張れる。おい、頑張れー、キミキミーで、あ、これ、ファイブあるから、このコウモリ追加ちょっともったいなかったかもですね。多分、ファイブじゃない。まあまあまあ、そういうこともあるか。でも、これ結構。あれ？あー、めっちゃいいディガ。で、今回は、相手がね、施設がないんですよね。なので、それがめちゃくちゃでかいですね。施設がないウォールブレイカーなので、なんかもう、エレジャイ出すだけお得みたいな。出し得カードな気がしますね。まあ、ムートが壊れて施設になれるのが気持ち厄介ぐらいですけど、まあ、あと相手はコウモリもきついと思うので、結構これはね、勝ったんじゃねっていう、香りがね、してます。で、まあ、メガゴとか回して、で、ヤリゴブとかにね、やっぱ打ちたいんですけど、ウッドは。ハンターをね、ウッドで処理できるのはでかいんですよね。で、次からちょっとヤリゴブにポイズンとか打っていきたいですね。で、今、ウッド使ったので、ちょっと怖いですね。ウォールブレイカーもさっき使ったので、そんなすぐは来ないと思うんですけど。オッケーオッケーオッケー。さあさあ。いや、これ、エリジャイの前につけんのかな？これちょっと LSP でね。はい。やってからの、これワン、え、これじゃない？これ絶対嫌でしょ、これ。嫌でしょ。俺は嫌だけどな。で、あー、めっちゃいいファイボ。いや、ムート壊れるな、お前。いや、お前壊れなければ熱い、激圧激圧。しかもこれタワーまで行けばカウンターダメージも入るので結構強いんですね。よしよし。で、逆サイオールブレイカーとか別に動作来ても LSP プラスのあれですね、ウッドで処理できます。いや、これがね、オールブレイカーに対して強いんですよね。よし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 。ここまで来ればまたエレジャイからの、まあ、相手の勝ち筋は、まあ、逆サイムートプラスオールブレイカーぶっ刺すとかだと思うんですけど、まあ、今ムート使ったのでここはお気楽にね。で、僕は回転で全部耐えれると。で、LSP がね、マジ強すぎてね、全部耐えれちゃうっすね。よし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 。大体もう早めにちょっと端前で溶かしに来ようっていう作戦っすね、今回は。ワンチャン逆サイ？いや、これ調子乗ったかな？逆サイ行く必要がなかった。まあでもファイボンを使って、このコウモリ系も結構きついと思うんですけど、やりゴブがすごい厄介ですね。まあでもタワーまで届けば、これが結構なダメージなんですよね。いい位置のムートだな。よしよしよし。あ、いいウォールブレイカー。まあまあまあ、いやでもね、マジ、一回タワーに届くだけであんだけ削るんで、しかもメガゴンはなんか謎にね、頑張ってる。よしよし。で、ケツエレジャイと。いや、これ、勝ったでしょ。俺が勝ったって言って試合、8割ぐらいで負けるんで、ちょっと頑張りたいですね。マジで。勝率アホみたいに落ちるんでね。僕の勝ったは。で、これで、こっち行きつつの逆サイなんですよね。いや、これがね、強い。で、やりゴブがなんか出てくるかな、どっちか出てくるか分かんないけど、両方ちょっと攻めてあげてね。
で、ウッドしてあげると相手はきついが、いやめちゃくちゃいい防衛してんな。あ、待って、もうバカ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 。結構やばくなってくる。あ、でも、ウォールブレーカーとかディガーのダメージ入れなければ、まあ、大丈夫だと思うんですよね。しかもなんならこれ。エレジャーいい。で、ナイトもちょっと添えてあげて、戻ってくるでしょ、君。これ、やりごぶがね、厄介ですね。ライターもディガーで削るしかない。あー、エレジャー頑張れ。エレジャー届かんな。だってこれあとはポイズンだ、ポイズン。逆だ、これやばい。逆だ、削るの。まあでも、裏しかない。よしよし、当てた。当てたら大丈夫でしょ。オーケー、グッドゲーム。ちょっと後半のね、削りがなかなか大変でしたね。攻めポイ、僕はもっとしてよかったかもしんないですね。そしたら、相手のハンターとかムータもカウンターでね、来なかったと思うので、まあまあ、その辺がちょっとね、はい、僕の攻めポイ不足だったかなと、まあ、いうところもあるんですけど、強いですね。強いのか。なんか強い感出てますよね。なんか雰囲気ね。さあさあ、もう初手ケツエレジャイとか何でやってあげたいですけど、まあちょっとね、エレジャイじゃない感をね、やっぱ相手にこう、出してあげたいですよね。相手のデッキは、まあバルーンかとか思って、たまたまなんかね、美味しい感じに伝えてくれたら、ラッキーなんでね。さあ、ギャングディガー。まあ、わかんねえな。メガナイトスケバレコカツとか。エレキ、これケツエレジャイで、4個セレキを回収しましょう。で、ディガーギャングのエレキは、あんま知らないっすね。なかなか。デッキ博士の僕でもちょっとわかんないですね。さあ、これはまあ、スケだけで耐えれる。うーいし、でかい。ミニペ。似たようなホグデッキはあるんですけど、ディガーは入ってなかったと思うんですよね。ちょっとメガゴでね、吹き飛ばしてあげてな、あいつ。ああ、そう、メガナイトホグでこういう形があったんですけど、まあ、メガナイトウォールブレーカーの、なんか同じような形かなと思います。サトやばいっすね。サトやばい。いや、でもめっちゃいいレスピした。ああ、バカ。三が五にちょっとやられちまいましたね。痛すぎじゃない？どんだけ事故ったの、今。そんなに入るかっていうぐらい入っちゃってますが、まあ、メガナイトディガーなので、あとザップだと思うんですよ。相手のディガーさえ抑えれば、こっからね。はい、大逆転もまあ余裕なんじゃねっていうところではありますけど、もうすでに痛い。まあミニペかな？ミニペさえボコボコにしたいですね。あいつだけだ。あいつ許さない。あとは僕は680耐えましょうか。ちょっとエレキミニペが厄介なところではありますが、がですよ。こっちトラエレジャイくんなんでね。さあ、エレジャイこれ輝かねえな。まあまあこれ多分ミニペがつけてくると思うんですよね。つけてきて欲しかったな。つけてこなかったが、まあまあ、で、3が5か。まあでも、LJ 強い。LJ 強い。もうそう見るとやっぱ強いんですけどね。そう見るとなんすよね。まあ、ディガーが来る。当たってくんねえか。2分の1ちょっと外したな。よいしょ。さあ。で、これはね、レッツチャンス。チャンスなんだけど、僕にできることもやっぱ限界値があり、まあメガナイトが降ってくる。いや、この最初のダメージが痛いよ。最初のダメージが痛い。いや、これ今から試合始まればマジで勝てたな。で、まあ裏に、耐えてくれ。耐えれる。ディガ2発？はい、グッドゲーム。弱くね？いやー、なんかミニペか？ミニペか？あいつは犯人がいましたね。まあでも最初の事故がなければ、まあ、いけないこともなそうでしたけど、ちょっときつそうでしたね。まあ施設がない相手には結構強いですけど、まあミニペとかやると気持ちちょっと大変なのかなというようなデッキだったんですけども、ぜひともね、ちょっと面白いので、こちらね、はい、超高回転エレジャイでございます。ぜひ使ってみてくださいというわけでね、終わります。よければチャンネル登録、高評価、コメント等もよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。